リボンチャンネル、リボンチャンネル、リボンガールのさつきです。リボンガールのバンビです。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。作品や付録の感想などのコメントも待ってます。というわけで、はい、リボンチャンネルリニューアルしました。見てください、この後ろ、うん、かわいい、明るくなったね。なんかそうなんですよ、これ、ね、私たちの後ろに今月号のカラー扉も貼ってあって、うん、かわいいですよね。これからもどんどんリボンのいいところをお伝えしていこうと思ってますので、思ったこととかあったらぜひコメント欄にお願いします。お願いします。早速リボン5月号の紹介に行きましょうかね。はい、5月号ブロックから紹介していきましょう。はい、今月はね、小冊子が大充実してまして、おー、じゃーん、じゃーん。まずはこちら、ラブトキシック×リボンファッションブック、ハニーレモンソーダラブラブ生プリント、別冊付録牧陽子愛してるぜベーベー特別版、こちらの3つになってます。おー、なんか今さ、学校が休校中でさ、家にいること多かったから、こうやってね、読み物系って嬉しいですよね。そうだね、これはもうめちゃめちゃ楽しみにしてるものがいろいろあるんですけど、まずこちらから見ていきましょうかね。はい、こちらラブトキシック×リボンファッションブックです。はい、なんとこちらはですね、まあ、今の春ファッションとか、はい、そういうものを全部網羅できる素晴らしいものになってますので、はい、ちょっと見ていくとね、春の流行ニュースって書いてありまして、はい、春ガーリーベストバランスは甘さ 80%、辛さ 20% みたいな感じで、具体的にどういうのが春ファッションのポイントかっていうことをこれさえ見れば抑えることができるんですね。え、なんかさ、うん、イカちゃんがさ、これ着てよって書いてある。そうそうそう、実際にこうラブトキシックで販売されているお洋服をリボンのキャラクターたちが着てるので、はい、モデルさんになってるから、だからこれを私たちも着ることができちゃうっていう。いやー、え、これ好きなキャラと同じ格好ができるって、そう、お揃いできちゃうんです。え、それは嬉しいですね。いいようですよ、中学生といえばもうラブ的って感じ。そうだね、うん、私もすごい着てる、うん、ね、バンブもよく原宿とかにね、私もすごい行く、ね、行くよね。見ていきましょうかね、はい、え、何これ、ハイダイ知ってる？なんか注目はタイダイアイテム。何ですか、タイダイアイテム、なんか聞いたことある。ちょっと旅行遅れてるかも。バッツタイダイありました。あ、はい、タイダイ染め、うん、布の一部を縛って色をつける染め方をしたようなまだらになったカラフルな柄。そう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 、なるほどね、こう一色じゃなくてマーブルみたいな感じで染めてあるような柄ってことなんだね。小物系のさ、タイダイアイテム、うん、ね、初めて見た。キャップとか、これが旅行だったら小物から取り入れていくのがいいね。すごい、かわいい。あとはシフォンブラウスで大人かわいくってありますね。こちら包帯で大人っぽく、うん、シフォン素材でかわいらしく、これがあれば JC の目指す大人かわいいが手に入る説ということで、確かにこういうね、いいね、ね、なりたいわ、大人かわいく、大人かわいく、中身からそうね、そこ大事だね、はい、頑張ります。あとはこちらシチュエーション別ファッションということで、ショッピングとかおうちパーティーとかあるんですけど、いいですね。なんとね、ここのカリーちゃんとね、みずきちゃんのコーデを、うん、はい、私たちがね、完コピしたんですよ。完コピしちゃいました。いや、これね、うん、初めてだよね、多分。こんな蓋がコピしたことないもんね。そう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 、ちょっとね、テンション上がっちゃう最初からね。気持ちが可愛いよね、上がってて、ちゃんと書いてあるよ。流行りに敏感な光は華やぐ赤を、ね、明るくはっきりとした色は華やかな顔によく似合う。首周りのパーカーが黒だから派手色にもチャレンジしやすい。確かに。一方でね、うん、おしゃれビギナーみずきは抑えた色で、ベージュやカーキなどのベースカラーは日本人の肌や顔つきに馴染みやすい。普段柄物を着ない人にもおすすめということで。そうなんだ、髪型もね、そうちゃんとコピーしたんです。今回はね、まさにひかりちゃんとみずきちゃんになった気分で、はい、うんうんうん、ウケる。これよみやくんと会う日は首元を隠せるコーデだから、このワンピースの下にね、こうちょっと襟がね、長めの、あー、すごいちゃんと設定そのままね、はい、かわいいわ。はい、ということで、このもうファッションブック線見れば春コーデバッチリいけますね。いけます。皆さんもぜひこれ読んでファッションも楽しんじゃいましょう。次の付録はこちらです。じゃーん、ハニーレモンソーダラブラブ生プリント。おお、これは先月も一緒にさつきと開けたやつですよね。そうです。そう、今回はまあ後編みたいな感じで、はい、開けていきますか。開けていきましょう。はい、ドキドキなんだよね、これ。ドキドキだね。2号連続ですからね。そうですよ。よし、開けました。あー、かわいい、かわいい、すごい、なにこれ、めっちゃかわいいんだけど。
風になんかそうね、うん、優しい感じだし優しい感じが出てるよ。先月号のやつとさ、つけてそうですね。あとこれらがね、くっつくんですよね。そうなんですよ。羽のところがね、本当だ本当だ、羽ができたなってたりとか、あと羽根もそうだって、あ、本当だ、つながりますね。両思いのワンシーンを閉じ込めた永久保存版ということで、保存ないとつなげてね、ね、見てるだけで幸せになれちゃう、うん。続いてはこちら、別冊付録、牧陽子、愛してるぜベイベー特別版でーす。おー、え、皆さん、ベイベーですよ、はい、皆さん、まあ、意外と読んだことないっていう人もいると思うので、うん、タイトル聞いたことあるだけで、読んだことなかったので、はい、ちょっとじゃあ、愛してるぜベイベーについて説明していきますね、はい、きらめきのライオンボーイでおなじみの牧陽子先生の作品なんですけれども、2002年4月号から2005年1月号までリボン本誌で連載された大人気作品。チャラ系男子のキッペイが突然5歳の女の子ユズユの保護者係に。キッペイ&ユズユだけでなく2人の周りの恋愛、友情、家族のお話にも胸がジーンとするよ。きっと誰かに愛をもらえる、今もこれからも絶対に色褪せない牧ちゃんの名作の一つですということで、まあ、当時すごい大人気、今はもうなお人気の作品ですけれども、愛してたベイベーがもうとにかくいろんな伝説があるすごい作品で、それがねここにまとまってるんですね。いやこれすごいですよ、愛されヒストリーミックスについてですね、全7巻にわたるリボンマスコットコミックスは累計300万部以上の記録する大ヒット。すごくない？はい、300万だよ。300万部なんですけど、まあ、ちなみにね、はい、2つの厚さを1センチとすると、全て積み上げるとその高さは300万センチ、3万メートル、富士山の10倍ぐらい高さになるくらいほどの数がね、書店に並んで読まれて。富士山の10倍？そうだよ。そしてまあ今回の付録は、1巻の1話を読むことができるので、まあ、まだちょっと読んだことなかったよみたいな人は絶対に読んだ方がいいし、当時のファンの人とかも読み返すのもねいいかなって思うので、ぜひ読んでください。うん、3、2、1、最新コミックス紹介します。熊田鈴先生の神様になれる気まで1巻、柚原瑞子先生の2人のプロレス1巻、前川亮先生のアニマル浴場20巻、瑞希ちゃんとひかるちゃんかわいい、はい、20巻祝20巻おめでとうございます。はい、終わってる。はい、ということで今度は5月号のね本誌の方を紹介していきたいと思います。はい、表紙は春と奈々先生の新作。もう春菜奈先生って6月のラブレターとか、うん、翼と蛍のさ、うん、春菜奈先生じゃん。そうなんです、うん、今月から新作が始まるんですね。はい、この子がえなちゃんって言うみたいですよ。えなちゃん見ていきましょうよ。見ていきます。いい、いいね。素晴らしい、かわいい、時代を揺るがす超大型新連載、素で起こしてという作品ですね。高1最後の春、呪いが運命に変わるって書いてありますよ。呪いって何ですか？全然わかんないね。ちょっと想像できないんだけど。楽しみ。さあ続いてこちら、はい、じゃん、ちびまる子ちゃんの新作が、おお、今月号には掲載されてます。ね、まるちゃんめっちゃ好きなんです。いいよね、私もちっちゃい頃からずっと見てた、ね、大人気にお応えしてみんなのまるちゃんがまたまた登場だよということで。イエーイ、嬉しい。ノートを取るって本当に大変、しかも綺麗だなんてって書いてありますよ。まるちゃんは綺麗に描けるのかしら。さあ続いて紹介するのはこちらの作品です。どうぞー、ハニーレモンソーダー、イエーイ、イエーイ。教室新学期なんでね。そうじゃん、コミックス累計290万部突破って書いてあるよ。290万部嘘でしょ、すごいね、すごいね。新学期も見逃さない、大人気青春ラブストーリーということで、ね、2人はどんな関係になってくるかな、楽しみ、ね、もっとラブラブになるのかどうなるんだろう、ね、楽しみ。そちらもぜひお見逃しなく、お見逃しなく。はい、続いては初恋と太陽、はい、行きましょう。マミ初恋と太陽も好きなんだよね。好きなんですよ、めっちゃ好きでいつも読んでました。ファーストキスも経験した2人、うん、あの男はどうするの、あの男秋葉かな。まあそうですよね。いやもうね、うん、このなんか淡くて、でも小学生なんだけど、でも本当にこの一族のクールな感じとか、うん、大人っぽいところとかがみんなにも見てもらいたいね。そう、感じてください、一緒に。3、2、1、2つ号のカラータミラ紹介します。はい、ハリちゃんの先生、口で起こして、そして竹内子先生の僕らはみんな白と白の動物の
見ていきましょう。はい、まずこちら JO1。 おーおーおー、大人気でね、うんうんうん、私の周りもすごい好きな人いっぱいいる。そうなんだ。そう、これは、うん、プロデュース101ジャパンでっていうところがあるんですけど、はい、視聴者による投票でデビューメンバーが決まる公開オーディション番組で、応募総数1000人から選ばれた101人がダンスとかで、うん、なんかクラス分けみたいなのされて、それでなんか残っていってみたいな。すごい。そう、 JO1 っていうことなんですね。続いては、うん、内田理央さん。ダーリオさん、なんとね、ダーリオさんってリボンっ子らしいんですよ。そうなの。そう、で中でも牧陽子先生の大ファンらしくて、牧陽子先生の作品について熱くね、愛を語っていただいてるみたいで、リボン愛あふれる記事がね、素敵ですね。素敵です。続いて、中島健人くんと平野翔くんのページもあります。おお、大人気だよね。大人気、もう学校でも好きな子たくさんいるよね。うん、ねえ、いるいるいる。あ、そして、はい、なんとなんと、はい、今月号からこちら、フワちゃんの新連載が始まるんです。はい、前さ、あのゲストっていうか、一回ね、最初記事で載ってたんですけど、そうそうそう、なんと今月からは連載ということで、今月はね、初回なんで意気込みとか書かれてるんですけど、なんか今後はね、はい、みんなからのお悩み相談とかを連載でしていくみたいで、ホームページまたはハガキ、お手紙でフワちゃんにお悩み相談ができるみたいですよ。ぜひね、送ってもらいたいね。送りたい。私も解決してもらいたいわ、なんか、送りたい、送りたい。そうだね。はい、ぜひ今後も注目していきましょう。楽しみですね。楽しみだね。さあ、続いて、先ほど付録で、はい、ラブトキシックのファッションブック見ましたよね。見ました見ました、はい、なんですけど、今回はね、表紙を開けてすぐのところに、はい、ラブトキシックのスクールアイテムで24時間お知らせ宣言ということで、ファッション以外にも、いろいろ学校で使えるアイテムっていうのも、いいね、特集されてます。いい、ね、もう新学期にはさ、そうだね、新しいさ、お弁当箱とか新しいもの使いたいからね。そう、ぴったりじゃないですか。はい、これを参考にして、新学期、よりおしゃれガールになってほしい、ね、アイテム揃えてね、私たちも頑張りましょう。頑張ります。というわけで、はい、今月からリニューアルした、はい、リボンチャンネルでしたけど、いかがでしたか。もうめっちゃこの可愛い空間と、うん、今までにないさ、YouTuber 感をした、この動画とね、やっぱさつきさんがいるから、バブはもうね、何でもオールオッケーで楽しかったです。皆さんいかがでしたか。漫画とか、この付録とかの感想とかもね、動画の面白かった部分とか可愛かった部分とかもね、コメントしてくれると嬉しいです。嬉しいです。あと、はるなる先生のね、新作の感想とか、応援コメントとかもぜひぜひコメントしてください。そして、私たちリボンガールにもなんか質問とか話したいこととかあったら、確かにね、コメントしてくれると、はい、僕たちめっちゃ嬉しいです。めっちゃ嬉しいです。めっちゃ嬉しい。ぜひぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、というわけで、5月号の付録はラブトキシック×リボンファッションブック、ハニーレモンソーダラブラブ生プリント、別冊付録牧陽子愛してるぜベイベー特別版でした。また来月もお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。最後まで動画を見てくれてありがとうポシュン。チャンネル登録よろしくポシュン。グッドボタンやコメントも待ってるポシュン。これは毎日見るしかないポシュン。次の動画も見てね。